使えないような気がしたので取り直し。今日はいくつか配達ですかね、週1ぐらいで市内に今コーヒー豆の配達をやり始めてまして、飲食店はまあそれはそれで取り扱いいただけるようなところを今調整中なんですけど、飲食店じゃないんだけどコーヒー豆扱いたいとか、あとお客さんに提供する、提供するっていうのは無料で滞在中のお客さんに提供するようなお店ですかね。なんか事業の方とかですかね、そのどうしても今でも対面の打ち合わせがあって、その時に どうせなら美味しいよし、コーヒーを提供したいとか、あと、美容系の場所、そのサロン系ですかねとかで、ぜひうちの中でそのいいコーヒー豆で提供した方が喜ばれるんですけど、こういう個性的で美味しいコーヒーだぜひ出したいですって言っていただけるところには、当然ながらかけ値のものでの提供と、まあうちの名前が出るっていうこと前提ですけどね、または、販売用もかけ値で、出させていただいています。でその辺をまとめてホームページとかで紹介できるように今準備をしているところです。あと販売とかオーダーとかもそこのサイトから全部できるように今プログラム的なのを書いたりしています。まあね、普通だとベースとかそういうの使った方がってなるんですけど、手数料その分かかる、自分たちで開拓したお客さんに対して手数料まで取られちゃうとあれなんで、まあ、現金か決済でデジタルかはまあ別として、両方対応できるように自腹自前のところを調整中です。